皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー华語講台義のコーナーです。今回は番外編。よくある日常会話を楽しんで聞いてみましょう。今回は食事の時の支払いパート2。では早速見ていきましょう。这顿我请。唔免啦，这我来。卖啦，互我来。无啦，这我在地，我来。安尼歹势啦，免客气啦。安尼后摆来高雄，才互我请。好啦好啦，真多谢。袂啦。それではもう一度ゆっくりスピードで後半だけを聞いてみましょう。無啦，這我在地，我來。安尼歹勢啦，免客氣啦。安尼後擺來高雄，才互我請。好啦好啦，真多謝。袂啦。では各フレーズごとに見ていきましょう。今回は会話の後半をピックアップします。無啦、這我在地、我來。無はいいえという相手の言ったことを否定する言葉です。いえいえという感じで無啦と言ってみましょう。こなれた会話になりますよ。在地は地元という意味。在地人といえば地元民になります。ここでは、ここは私の地元なので私が払いますよという文脈で使われていますね。安寧パイセーラ。安寧はそのよう、このようという代名詞です。ここでは相手に払ってもらうことを指しています。それじゃあ悪いですよというそれじゃあですね。パイセンはよく出てきます。どうもすみません、悪いですねという意味の形容詞です。美母音なのでしっかり鼻にかけて発音してみましょう。免客氣啦。これもとてもよく使う表現です。遠慮しないでという意味で丸ごと覚えて使ってください。免は文字通り免除するという動詞としても使いますが、ここでは何々しなくていいという否定の副詞です。免治なら無料という意味になりますね。客氣は遠慮するという動詞。どっちも有機音なのでしっかり音を破裂させて発音しましょう。ケーキを遠慮すると覚えると覚えやすいですよ。安尼後擺來高雄、才互我請。ちょっと長いフレーズですね。頑張りましょう。ここで大切なのは、あうぱいとちゃ。あうぱいは次、今度という意味です。よく使います。ちゃはぴったりくる日本語がない台湾語の特徴的な面白い副詞です。何々した時には、何々でこそというような意味です。ここでは、次に高尾へ来た時にはのにはにあたるニュアンスを出しています。ちゃは時々出てくるので、だんだんと感覚をつかんでいってくださいね。それではまた次回もお楽しみに。よかったらチャンネル登録してくださいね。感謝大家收看。再会。